日本静岡県浜松市西区シトロ町シトロ町は、静岡県浜松市西区の町名。現行行政地名は、定番がないシトロ町と、シトロ1丁目及び、シトロ2丁目。住居表示は、シトロ町が未実施、シトロ1丁目及び、シトロ2丁目は、実施済み。浜松市西区東部に位置する。北で、大久保町、東で、西鴨江町、南で、篠原町。 西で、優等一丁目、北西で、優等町宇文と隣接する。町内を、静岡県道65号浜松環状線と、静岡県道62号浜松優等線が交差する。シトロ団地などの住宅地と農地からなる。県内、第2位の売り場面積である、イオンモール浜松シトロがあり、近隣には、店舗も存在する。 静岡県道62号浜松優等線の優等バイパスが開通し、浜松市中心部とのアクセスが短縮された。なお、住居表示が行われたのは2010年代になってからである。それ以前は現在首都ロ1丁目及び、首都ロ2丁目となっている地域も首都ロ町であった。首都ロの名は出現を意味するとの説がある。他の首都ロと呼ばれる地名として、首都ロ焼きで知られる。 静岡県島田市シトロがある。2018年12月1日現在の世帯数と人口は以下の通りである。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。浜松市西区役所、イオンモール浜松シトロ町内に鉄道は通っていない。最寄り駅は JR 東海道本線前坂駅郵便番号、及び周配局は以下の通りである。 町内の警察の管轄区域は以下の通りである。ありがとうございます。